ハッピーニューイヤー。の方はペルー、アルゼンチンなどのアンデス民族音楽を演奏くださいますミルカミルカの皆さんです。引き続きまして演奏の方をお願いします。皆さん改めまして明けましておめでとうございます。ハッピーニューイヤークリス・アニョのようでしょうか。私たちはですね、先ほどご紹介いただきました通り、静岡県の東部地区で、このような楽器を使いながら、南米のアンデス地方の民族音楽をやっているミルカミルカというものです。今日は初めの15分ぐらいでしょうかなりますけれども、南米の、音楽を皆さんに聴いていただきたいと思います。1曲目に1曲目にお届けいたしました曲は皆さんもご存知の、本名では花祭り、この名前ではエルマワケイミョ、アルゼンチン人のカタバリということで、お聴きしていただきました。次にですね、不思議な楽器の音を皆さんに聴いていただきたいと思います。アンデス地方の方ではご覧のように、日頃見慣れない楽器を使っているんですけれども、その中でも特に大きいこのサンフォーニャ、トヨスですね、ビールの瓶を吹いて音を出すゴモっていうような感じの音を出し方をするんですけれども、この楽器を使った曲をお送りしたいと思います。次の曲は南米の真ん中にあるボリビアというところの曲で、これはミーファスタ、我が仕事という曲です。お聴きください。
きましてはペルーの方に参りたいと思います。ペルーの有名な曲と言いますと、誰もがご存知の曲がペルーコンドルパサ、本作はペルーのThank you.
になります。次の曲はエンクエントロス、日本語で言うと出会いということになります。今回この場で皆さんとお会いすることができたわけですけども、この1年間皆さんの素敵な出会いがたくさんあることをお祈りしまして最後にしたいと思います。今日はありがとうございました。イルカミルカの皆さん、素晴らしい演奏ありがとうございました。今一度皆さん拍手で。それでは乾杯に入りますので、準備が整いますのでしばらくお待ちください。皆さんグラスのお取りになりまして、飲み物の方を